コンサルタントや指導者に必要なマインドセットとは。こんにちは、三浦弘樹です。あなたがですね、やっぱりそのコンサルタントとかですね、こうコミュニティリーダーだったりとか、もう指導者、やっぱりどういうですね、こうマインドセットが一番大切なのかっていうですね、今日はそんなお話をしていきたいなというふうに思うんですけれども、自分の、生徒にですね、こう結果を出させるようにですね、こうコンサルティング力っていうのをしっかりとね、こうつけていかないといけないっていうのは、まあ、当然なんですけれども、大切なところはですね、次のステージをこう常にですね、やっぱりあなた自身がこう見せていくっていうことが非常にですね、あの大切になってくるんですね。で、あのよくやたらとですね、こう指導しているのに、じゃあ肝心のですね、あなたはちゃんと実践しているんですかっていう人がですね、やっぱり結構多いんですね。まあ、特に、まあ、私がですね、まあ、あの怪しいなと思うのは物販の先生ですね。まあ、物販の先生、あの本当にいつもね、あの物販やってるんですかってね、あのよく聞くこともね多いんですけれども、実際にですね、あの物販の先生に、ね、あの聞くと、ぶっちゃけ話、その先生ね、あの物販やっていないことでね、いるんですね。うん、で、あのやっぱりその、じゃあ物販が、ね、をね教えてる先生が、まあ、物販やってないのどうかなっていうふうにですね、まあ、思うんですけれども、あのもしあなたがですね、そういったそのコンサルティングだったりとか、こうね、指導者的なね、まあ、教える側の人間だったら、まあ、意識してほしいのはですね、あの、まあ、I will show you ですよ。I will show you。 それどういった意味かというと、まあ、やってみせるってことですね。やってみせる、ね、自分自身がこう常にですね、こう最前線を走っていきながら、まあ、本当にですね、こう試行錯誤をして、うまくいったことをですね、こうね、受講生に教えるとかですね、まあ、そういうさらにね、こうあなた自身がこうね、もっともっと上のステージに登っていって、まあ、もっともっとですね、大きな背中を見せるとかですね、やっぱりそういった I will show you のですね、マインドセットが非常に大切だなというふうに思うんですね。なのでやっぱりですね、こうプレイヤーとしての実績をですね、どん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 積んでいって、まあ、指導者としての、実績もこう同時にね、こう積んでいくっていう、まあ、そういったですね、まあ、コンサルティングだったりとか、まあ、指導者をですね、まあ、私自身も目指しておりますし、やっぱりあなた自身も、まあ、そういうふうにですね、なっていただきたいなというふうにですね、思っております。ぜひね、 I will show you でね、やってみせるっていうところを意識して、やっていただければなというふうにですね、思っております。ぜひですね、説明欄にですね、無料のオンライン講座がありますので、そちらですね、ビジネスで体系だって、お伝えをしてますので、ぜひそちらチェックしてみてください。またですね、 YouTube チャンネル登録もお願いします。それではまたお会いしましょう。ありがとうございました。